ルンルルンルルン。いやーお散歩お散歩。楽しいなー。そういえばここも変わったなー。前来た時は、もっとこう、殺風景な場所だったのになー。やっぱ、たまには普段来ないような場所に来てみるのもいいのかもしれないね。それにしても運動するとお腹がすくなー。帰りに何か食べていこうかなー。いや、待てよ。コンビニにでも寄って、おでんでも買っていこうかな。コンビニのおでんってマジでうまいよね。なんであんなに美味しいのだろう。あとあれだね、おにぎりとかも買っちゃおう。はっはっは、これじゃ運動した分すぐに戻っちゃうね。ルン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 。そういえば今日あれだね、妖怪ウォッチやるんだ。コンビニで買ってきたものを美味しく食べながら、ゆっくり見ちゃおうっと、むふふふふふ。ゆっくりだけに。帰ってからが楽しみだ。ルンルルンルンルン。あ、そういえば忘れていた、お金持ってきてないや。コンビニで買い物できへん。なんてこったい。せっかく、いろいろ買おうと思っていたのに。ええ